オニョンがデックスの冷蔵庫インタビューに出演。まだ確定ではありませんが、ゲストのヒントとして出されたこの画像、誰がどう見てもオニョン。この番組は、脱出を一人党に出演したことで知られる、タレントのデックスがホストを務める YouTube 番組。数々の大物ゲストが出演した大人気番組ですね。オニョンの出演は1月16日。1月13日のタイトル曲公開、2月3日のカムバックに向けて宣伝活動が活発化しそうですね。